電気通信大学は名前に電気と通信があるので、特にこれらのみの学校と思われがちですが、実際には理工学の基礎から応用まで幅広い分野の研究を行っています。その思い込みは受験生、新入生も同じなのか、現状理工系に分類される3類の志望者は他類と比べて少なめです。3類の研究は乗り物やスマホなど身近な暮らしを支える、とてもワクワクするものばかりです。課題の解決のために物理を、化学を、数学を、そしてプログラミングを使っていきます。情報系じゃなきゃプログラミングは使わない、そう思っていませんか？そんなことありません。3類の研究でもコンピュータープログラミングを利用する場面は多いです。研究の詳しい中身は電通大の提供しているラボガイドを使って手軽にチェックすることができます。特に3類の研究を知らない人ほど一度見てほしいです。きっと面白そうだと思えるものに出会えるはずです。3類で勉強してきたことを武器に未知の現象と向き合ってみませんか？